はい、どうも、全力絶叫 YouTuber、ビーモリです。いやー、苦しい試合でした。昨日、今日は 500% 勝たなければいけないと、大きく出ました、僕は。うん。それだけもう今日の試合勝って当たり前、山本由伸投手で。しかし、非常に苦しい試合でした。もう本当に終始、もう胃が痛かったです。まあ、初回にね、出ました。なんかちょっと、他の配信者の方に申し訳ないなってのがあるから、あんまりなんかその、ビーモレルの押し付けはね、あんまり良くないのかなと思うけど俺は、うん、でその言葉とかを広めてくれるのはすっごい嬉しいけどね。よし、もう出てけ、おい、言ったんちゃう、これもう出てかいぞー、もう出てかいぞ、お前もう出てかいぞー、ムーネ選手が久しぶりちゃう、これ先制ホームラン、ムーネ優馬選手の先制ホームラン出ました。久しぶりです、ムーネ選手のホームラン久しぶり見た。これライナーギリギリで、もう出てかいぞー。そして本日先発の山本由伸投手。まあ、球数はかなり楽天相手にね、序盤稼がれて、まあ、最高の調子ではないのかなというね、まあ、解説の方も言ってらっしゃったんで、まあ、僕がね、そんなね、ピッチングとに言っても、僕はバイ野球素人なんで、はい。解説者の言葉を丸パクリして、そして4回です。これ、相手、岸投手から、T 岡田選手が罠抜かれて、そして2アウト、これチャンスで、スティーブン・モア、モエ選手、さあ、萌え選手。もうね、来シーズンの残留にかけて現在絶賛就職活動中です。残留活動中。うん。まあ今日ね、第一打席は、うん、第一次面接は凡退したんですけど、はい。この第二打席、二次面接。さあ、スティーブン、結果を出せ。あなたの長所は何ですか？示しなさいと！よーし！よーし、オッケー！オッケー！いったよーし、よーし、スティーブン！スティーブン、いいぞ！これは残留だ！スティーブン、なんとここで、あたいさっきの、2点目のタイムリット！二次面接突破で。二次面接突破です。はい。スティーブン、なんとか、繋ぎ止めました。はい。このタイムリーは対戦金すぎる、でかすぎる。そして、吉野部投手が粘られながらも、依然とね、無失点で抑える中、これ6回、また来ました、チャンスで！スティーブン・モー。第3打席、三次面接です。スティーブン・モーや。そろそろ役員が出てくる頃かな。うん。さあ、スティーブン、ここで打てば、ここで打てば残留が大きく近づくというところ。うん、やっぱ俺、来年もスティーブンのバッティング見たいんよ。うん。スティーブン、残留活動よろしく。やってくれ！スティーブンが、スティーブン役員名相トップです。残留確定。おめでとうございます。内定確定です。はい、内定です。スティーブン・モエ選手、来シーズンオリックス・バファローズに内定しました。はい。おめでとうございます。しかし7回に、これ山本由伸投手が、今度ちょっとね、珍しくピンチを作って、これ山崎剛選手にタイムリーヒットを浴びるんですよ。昨日は守備でそこに山崎はないやろ。今日バッティングでそこで山崎はないやろ。そこ山えぐいて、何今年から彗星のことか現れて、早速点滴オールスターズに入っちゃってんの、そこ山。これ8回由伸投手続投するんですよ。もう偉人の多分志願の続投でしょうね。しかしこれ島内選手、ここで島内選手に、内野安打を許して、そこから、もじもじもじエゴロ選手に、ライト線にツーベースを打たれます。そしてランナーがね、岡島武郎選手に変わったんですけど、武郎選手はこれ、サードも回ってホームに突っ込んでくると。これなんとこの、無駄のない中継、杉本選手から後編球、そしてあだっちゃんが繋いで、これ若月選手のナイスタッチ、これでアウトです。マジで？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 行くな！行くな！まだ行くな！武郎！帰んな！帰んな！刺せ！よし！アウト！あれはでかい。これで同点阻止です。それは紛れもなく強いチームの中継や。結果的にね、山崎選手の2点タイムリーのみで抑えて、これ3対2勝ちました。結局これね、宗選手と吉野部投手が今日ヒーローでしょ。ただこれね、スティーブンのこれ2打点がなければ今日負けてるんですよ。うん。だから本当に今日はスティーブンの活躍というのはこれなかったら負けてるわけですから、もう優勝争いから一歩後退。で、この優勝争いに貢献してるという事実。これ、オリックスが本当に優勝するようなことがあれば、スティーブン間違いなく残留ですよ。残留させないと。おかしい。うん。俺はやっぱりスティーブンと一緒に来年野球見たいし。うん。おめでとう。内定です。スティーブン。ここから打率がね、1割台に下がるとか、守備でよっぽどやらかさなければ、まあ、内定取り消しはないでしょう。ソフトバンク対日ハム。本日ソフトバンク勝ちました。4対2。これ、B モレル忖度オールスターズの一人、石川修太投手が、今日6勝目上げました。おめでとうございます。いや、ナイスピッチングです、本当に。いや、素晴らしい。さすがは、忖度オールスターズの一員ということで、お願いします。
そしてロッテ対西武、ロッテ勝ちました。このオリックスが勝てばロッテも勝つし、ロッテが負ければオリックス負けるし、だからもう最近このオリックスとロッテが運命共同体になりつつある。結局ゲーム差は、うん、縮まらず 2.5 ゲーム差のまま、なんとかね、その首位攻防までに勢いを逆転させたいって中で、明日ロッテは小島投手、ちょっと最近覚醒気味だからな、ちょっとわからないけど。でオリックスの問題は、オリックスが明日竹安投手とマー君、格的にはそれはね、楽天の方が部があると思うよ。ただ竹安投手楽天戦得意らしいから。そしてなんといっても明日マッチョが帰ってきます、吉田正尚選手が。B モレルの上半身裸ファン、B モレルの筋肉ファンの方お待たせしました。明日から吉田正尚選手が帰ってくるということは、打てば B モレルの筋肉が再び見れるということです。おめでとうございます。さあ明日から思い存分脱いでいきましょう。正尚選手には早速もうバリバリやってもらいましょう。無理だけはしないようにということで、明日もフルデブレー